68名という大所帯です。
踊り威勢がいいですね。の通り艶のある女踊りでしたね。さあ今度は元気のいい男踊りが出てきましたよ。
ダメだったよ。まだダメ。俺の口ミス。ダメですよね。それから片足はきつそうです。もっと足上げろ。